敵みたいです。堂々の
の勝利ですね。といったところ。旅にしてやる。
さすがです。待っていた。まだ。さすがです。
三体、慎重に。敵体勢を崩しました。まだ行きますよ。敵は超崩れだ。一掃する。俺の旅にしてやる。さすがです。
掃する。俺の旅にしてやる。さすがです。腹部に疲労が蓄積してます。アイギス運動レベルが低下してます。疲れ。
げだな。止めねよ。さらに敵を撃破。さすがです。よし、うまいぞ。戦いへの覚悟が違います。
ぞ。行くであります。気をつけて、次は来ます。敵が立ち直りました。敵まだ4体です。気をつけて。あと3体です。お見事です。皆さん頑張ってください。あと2体だ。続投です。敵も強くなってきましたね。レベルアップだ。
殴りきれないか。すまん。敵は一体です。覚悟しろ。やれるところまでやる。まだ敵は3体います。気をつけて。押せ。弱点をつきました。今こそ総攻撃であります。必殺であります。総堂の勝利ですね。レベルアップです。残りは奴だけだ。ひどいな。ミラコロビヤオキであります。シャドウの消滅。レベルアップ。
君か、おかえり。Yeah.
Thank you.
Oh.
京都がありがちだよな。不満かい？僕は記憶に留めるにふさわしい、とても美しい場所だと思うよ。そんなもんかね。この辺結構あれ、あそこ傘が差してあるよ。そうか、風情の演出ね。で、舞妓さんいないのかな？芸者遊びって頼める？お、そうだよ、舞妓さんは頼めるわけないっつーの。
造りの屋外に水が張られています。これが噂に聞く露天風呂というものですか？いや、これはただのお庭でしょ。そういや、領事は前の学校じゃ修学旅行ってどこ行く予定だった？京都はベタだかんな、実際。もしかして外…旅行って…覚えてないわけ？ほら、おしゃべりは後よ。進まないと後ろが疲れちゃうで。はい、じゃあ女子から先に部屋に上がってちょうだい。だとさ。じゃあまた後でね。ったく、ベタなことすんなっての。アイギスも。もう戻らないと、夜の天候に待って。それに、この辺から四条くらいまでは。どうしてそこまで私に構う？君と私は戦いによって引き合わされ、目的も倒すべき敵も全てが消えた。そういう言い方はないと思いますけど。答えは出たんだ。これ以上何のために戦えばいい？信じていたものは全て嘘で。そして。そして何ですか？守りたい人も守れなかったとか言いたいわけですか？グループの罪滅ぼしなんてそんなの嘘。どうせ本当は初めからお父様を守るためだけだったんでしょ？ああ、そうさ。だが見たろ、とんだ茶番だ。いくつきの一番近くにいたというのに丸め込まれて何もできなかった。お父様は霧城の責任の全てをたった一人で抱えていたんだ。あの事故以来、お父様はまるで死に場所を探しているような顔をしていた。
生きる資格がないとでも言いたげなあの顔を二度とさせないための戦いだった。全てが無駄だった。そうだ、ごめんなさい。でも無駄かどうかはこれからで。私前にこの辺に住んでたことあるんだ。父さんが死んでから母さんいつも知らない男と一緒にいたんです。それが嫌でいつもこの辺の川べりに一人で来て。だから私せめて父さんを信じてないと。君の父はそそのかされただけだ。お父さん危ない研究に加わってたけど、シャドウを放っておくと危ないぞって体。だから私影時間をなくすために戦いたい。意志を継ぐ、それが私に。ミツル先輩だけはそうだったな。まだ何も終わってないな。なら天井の音。先輩、ゆかり来てくれるか。一緒に。じゃあ帰って露天風呂ってことで。風呂？まだ見てないんですか？あそこの露天風呂すっご。これからは裸の付き合いということで何でも相談してくださいね。赤くなんないでください。こっちだって恥ずかしいんだから。もう行きますよ、門限過ぎてるし。お父様、私はそしてもう振り返る。Thank you.
ここの露店、男湯と女湯、時間交代制なんだよ。
マジか。じゃあ途中で変わってしまうかもね。でももしそうなってもそれは事故だよね。それはそうでしょう。もしそうなっても君はどう思う？まああくまで。いやーほんとそうだね。いやーな、その男女が交代する時間というのはいつなんだ、準備。そりゃ確認してないっすけど、ね、涼次くん。もしかすると、結構ギリギリか。お前らバカだろ。通りでこんな妙な時間に。ははは、冗談っすよ。確かにギリギリできたっすけど。もう夜中だし、こんな際どいタイミングでわざわざ入ってくる女子なんて。え、マジかよ、誰か来たぞ。男子だろ。まあこれは事故なんだから知らんぷりしてればいいんだよ。やっぱここな、あ、ほんと流れるプールみたい。これが露天でありますか。私には効かない効能ばかりです。ゲゲゲ、あいつらだ。なんでこんな時間に。おお、ゆかりさんにフープさん、これはラッキーで。バカ野郎、声出すな。誰、誰かいるの。どうした、ゆかり、何かいたか。みつるもいるのか。おい、これは間違えたじゃすまんぞ。もし見つかったら退学とかですかね。いやけど入ったのはちゃんと男湯ん時だし、だいたいこんなの冗談半分で。そんな言い訳が通じると思うか。もし見つかれば。見つかれば処刑だな。なんか聞こえたよね、やっぱね。風花、ちょっとそっち見てき、お化けかもしんないでしょ。誤解だ。これは事故だ。処刑する。短いお付き合いでした。
Thank you.
ないじゃん。ごめん、気のせい。なんだかここのお湯って熱くない？山岸の能力もさすがに裸では震えないらしいね。人間の体には様々な個体差があるんですね。具体的に言うと、わあ、分かったから、アイギス、もう出よ、アイスおごるから。アイスでありますか。クールダウンは大好きであります。言ったようだな。危なかった。もう少しでミツルの処刑を味わうと。のぼせたか。自業自得だな。遅れたりされると監督責任で吊るされんの私なんだからね。京都なんてありがちとか思ってたけど、あったな。結構っていうか昨日に集約されてるけど。というかお風呂でしょう。バカ、声がでかい。ちょっと反省会よな。何の反省よ。え、なんでもねえって。変な。まあいい。一蓮托生だかんな、墓まで持ってけよ。I never felt like thinking was
you